五反田橋は、新潟県鴨市と、同県南神原郡多賀町の信濃川に架かる、新潟県道9号長岡と千代牧線の橋町532.5メートルの桁橋。西め川は、鴨市五反田、東め川は、多賀町を麻保名神殿寺、安明島に位置する。五反田橋五反田橋は、 鴨下上ガミ町の信濃川に架かる橋町532.5メートルの橋梁であり、車道に車線に加え、両側に歩道が設けられている。東詰めの下流側で、信濃川と鴨川が合流している。東京梁の下流側には、新潟県道55号新潟5線和瀬線の小瀬橋が上流側には、新潟県道9号長岡栃尾巻線の鴨尾大橋が架橋されている。 1915年8月、目標として加強された。1932年6月8日に橋町を218.7メートル、福音5.5メートルの4軽観した時短順、極限、ワーレントラス橋に掛け替えられ、老朽化により1984年10月に元橋寮が竣工した。かも多田上町中心部と、 国道8号を短絡するルートとして多くの通行量を有するが、左岸側の五単田、浦須田地内は、集落内を経由する境外区間で、歩道も整備されておらず、渋滞が慢性的に発生している。このため、新潟県は、主要地方道長岡と千代牧線の改良事業に着手し、鴨モ市中心部と新潟市西間区南東部を短絡するバイパス道路の建設を進めた。 そして2010年12月4日、東京寮の上流側に、カモ橋が竣工して、供用を開始し、東京寮に集中していた道路交通の分散化が図られている。ありがとうございます。